魚は必ず指で押さえる。はい、うん、パリッパリッ。はい、上村シェフ、今日の料理お願いします。はい、今日はサーモンを半生でトロッとした感じ、皮はパリパリ、中はトロッとした感じの焼き方、こちらをご紹介していきたいと思います。とリクエストもあったんですけれども、中がちょっと半生で焼くっていうのがポイントなんです。で、まず材料は鮭、こちらのスーパーでも買える生の鮭、塩鮭ではなくて生のご用意してください。今日はさっぱりといきたいので、サラダはもうざっくり何でもいいんですけど、レタスとかでもいいし、サニーレタス、水菜で、今日はちょっとこう沖縄のこう半玉、これも彩りもすごく可愛いので、こちらの方ご用意してます。あと前回ご紹介した基本のトマトソースです。基本のトマトソースはこちらからもう一回復習してください。あとバジルソース、こちらも以前ご紹介しているバジルソースです。こちら2つを使って一品仕上げていきたいと思います。じゃあよろしくお願いします。鮭は、まず骨を抜いて、皮をつけたままですね。で、こちらの身の方にこちらに塩まんべんなく塗っていきます。同じですね。これで、そうですね、3、4分はこのまま置いておいてください。そうすると、こう、水分も出てきて、ちょっと生臭さが抜けるっていうのもありますし、中にこう塩味が入っていきます。で、その間に、このトマトソースですね。こちら、基本のトマトソース、これを鍋に入れて、用意します。あとサーモンなんですけれども、テフロン加工のフライパン、これはテフロン加工じゃないとなかなかパリパリに焼き上がるの難しいので、テフロン加工を用意してください。でフライパン火をつけます。ポイントなんですけど、オリーブオイルで焼いていくんですけど、フライパンがあんまり熱しすぎない、その前ですね、少しオリーブオイルします。で、サーモンはそこ表面にこう水分が出てくるので、ペーパーでちょっと水を取ってあげます。で、フライパン、皮目です。皮目の方から切れます。で、次のポイントなんですけど、少しずつ火が入ってくると皮がこう縮んでくるので、上から少し押してあげてください。そうすることで、すごく皮がパリッパリになった状態で焼き上がります。で、火は常に弱火です。この油がこうプチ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 してきた状態になったら、もう弱火でゆっくり焼いていきます。で、こういう暑いんで、こういうヘラ、これでこう押さえると熱くはないんですけど、僕フランスにいる時には、僕の師匠のピエール・ガニエルさんから教わったのは、魚は必ず指で押さえる、はい、ちょっと熱いんですけど気をつけてください。そうするとこの指でこう魚のこの弾力とか感じることができます。あと皮が焼けてるとこ焼けてないとこも、こう何回かやってるとすごく分かってくると思うんです。で、優しくちょっとこう指で押さえて、時々押さえてあげる、そうするとすごく綺麗に壊れてしまう。
今だいたい8分ぐらいですか、弱火で。これぐらいの弱火でじわっと、たまにこうペーパーとかで余分な油を吸い取ってあげます、はい、これはフランス料理ではポワレっていう調理法ですね。フライパンで、皮目をパリパリに焼き上げる方法です。で、皮目を引いて小麦粉をつけて焼くのはムニエルです。今回はだからポワレの、まあ、フランス料理でいうとミキュイっていうもの、ミキュイってあの半生っていう意味です。はい、でちょっと様子見てみたいと思います。今皮目が、はい、もうパリッパリにほぼなりとこですね。でこう横から見てちょっとこう白いのところ、今こう少しずつ上に上がってきてると思うんですけど、これでもう今、8割ぐらい火が入ってる状態です。そしたらソースの方を用意していきたいと思います。はい、先ほどのトマトソースですね、これもこのまま火にかけます。で、今回ソースにするんで、この基本のトマトソースに少しあのお塩、胡椒入れて味整えていきたいと思います。ひとつまみ塩、あとちょっとアクセントで、サーモンって結構油があるんでやっぱり少しさっぱりさせたいんで、このケッパーですね、ケッパーをちょっとこれぐらい10粒ぐらい入れます。はい、で最後白胡椒、白胡椒少しガリッと入れます。で味見してみます。うん、そうですね、もう一塩ですね、もう一塩。これでソースの完成です。はい、で今約10分経ったサーモンです。もうほぼこれで焼き上がりです。あ、なんかまた半生みたいだなって思われる方いると思うんですけど、ここでもう最後にやっとひっくり返します。ここでひっくり返します。で約10秒、身の方はもう本当に約10秒で揚げます。これで、もうサーモンこの後余熱でじわーっと入ってくるので、これで半生とろっとした感じで仕上がります。じゃあ盛り付けいきたいと思います。まずサラダのドレッシングで合わせてもいいですし、後からドレッシングかけてもいいと思います。あ、彩りよく、はい、そして、これあの盛り付ける時にあのソース上からかけてしまうと、せっかく皮パリパリになっているのでそれ台無しになってしまうので、最初にトマトのソース下に引きます。はい、そして、バジルソースです。トマトとバジルってやっぱりすごく相性がいいので、まあ、イタリア料理とかではよく使うんですけど、フランス料理でも最近バジルソースはよく使うソースです。で、先ほどのサーモンですね、仕上げにここで胡椒、皮目に振りかけます。で、サーモン乗せます。はい、こちらで
サーモンのポワレ2キュイ完成です。では試食行かせていただきます。はい、では試食の方行かせていただきます。今日サーモンのポワレ2キュイ、やっぱりワイン、白ワインでフランスのロワール地方の自然派ワイン、こちらのマリアージュさせたいなと思います。これアレクサンドルバンという作り手、モンマルトルの一押しの自然派の作り手です。じゃあお疲れさん、タケヤお疲れ様です。いただきます。いただきます。うん、熱いうちに食べましょう。はい、パリッパリッパリです。うん、パリッパリです。伝わるかな、このパリパリ感が。うん、サーモンポロッとしてるでしょ。はい、中トロトロです。サーモンパリパリで。うん、うまいですね。トマトの酸味とこのバジルの香りが絶妙ですね。うん、ケッパーの酸味もやっぱりアクセントになっていいですね。パンつけてやっぱ食べたいですね、これは。うん、このままでもいけちゃうんですけどね。美味しいです。これ本当にフライパン一つあればご家庭でもできる料理なので、ぜひ皆さんチャレンジしてみてください。では今回の、動画が良かったと思う方は、高評価、そしてチャンネル登録お願いします。そしてリクエスト、質問なども受け付けておりますので、どしどしお寄せください。今日はありがとうございました。